集まれ動物の森。あさっかさ、ただしさ、さ、時刻は、11時、すげえ撮影時間、フライデシー。なんと、人気ミュージシャンのトタケケさんがこのエクラシャットに遊びに来たそうです。やっと来たー。直接、いきなりすぎん。それマジで言ってる。いきなりすぎん。おぉ、こんにちは。いや、めちゃくちゃ人気じゃん、トタケケ。てか、何この、密度。これ今のご時世こんなに密集してたらもう、なんかもう、SNS 上げたらなんか炎上しそうな感じするよね。いつだったかここによく似た、素敵な無人島の夢を見た気がするんだ。ここも元は無人島だと聞いたけど、もしかしたらここがあの夢の場所なのかもしれない。何を言ってるんでしょうかね。いやいや、どう、いや、もう喋ってください。もう今日はとことん。主役です、今日の。お願いします。みんな集まれ？あ、みんな集まれね。うおぉ。素晴らしい！ブラボー！ブラボーブラボー！素晴らしかったね。どうもどうも、しぶらぎさん。トタケケさんのライブ、楽しんでくれたかな？いや、よかったわ。うん、プレッシャーやすい島作りのサポートに関して、新しいアプリも、お、なんだろう。お、久々にちょっと振動した。あー！神！島クリエイター来た！めっちゃこれ欲しかった、俺これ。素晴らしい、島クリエイターのアプリゲットした。マッポー！任天堂からしたら、もしかしたらトタケケライブを開くことで、とりあえず一旦のエンディングなんだろうね。トタケケさんが来てくれたんでね、タイトルはね、トタケケさんが島に来たっていうね。まあ、せっかく島クリ来たなら、ちょっと島クリ、ちょっとアプリ起動してみようか、そしたら。あ、ヘルメットだ！こういうこと？あー、はい、なるほどね。あー、オッケー。始まったね、だんだん島くりっていうか、この島の景気づけ。いいね。それではまたね。さよなら、バイバーイ。